こんにちは、柴田です。今回はジャパンヴィンテージのレスポールタイプをご紹介させていただきたいと思います。今回千葉管楽器さんからお借りしてきたのはこちらレスポールスタンダードタイプなんですけれども、見た目はめちゃめちゃ綺麗です。しかし製造されたのは1970年代というですね、もう40年以上前のギターになります。メーカーはハービー、こういった感じのロゴになっております。皆さんハービーはご存知でしょうか？僕はですね、全然知らないメーカーだったんですけれども、千葉管楽器のマイスターにお話を聞いていたところ、もともとは春日楽器という1970年代のフォークブームの時にはアコースティックギターを作っていたようで、1970年代の後半からエレキギターも製造するようになった会社さんです。なのでこのレスポールもまあ77年78年ぐらいに作られたものじゃないかなと。ほぼほぼ私シーバードと同い年のギターということになります。しかしながらね、40年以上前のギターがこんな綺麗な状態でね残っているっていうのもなかなか珍しいんじゃないかと。しかもこのハービーってブランド自体が珍しいんで、製造本数もねきっとかなり少ないと思います。持った感じはですね、若干軽いなと。まあ軽いといっても 3.7 キロあるので、現在のギブソンのレスポールスタンダードと同じぐらいの重量感ですね。昔のレスポールはもっとドシーンとして重かったんですけれども、70年代はですねボディの中がくり抜かれているようで、それによって軽量化されております。80年代になるとね、またレスポールっていうのはねドシンと重くなってくるんですよ。この70年代のレスポールで結構ね評価が高いところがその部分で、軽くて若干ホロー感があってすごくいいサスティンを得れると、こういったお話はねよく聞きます。まあ、今回生音で鳴らした感じだとやはりねサスティンはねすごかったし、あとカッティングがしっかり弾けるような生音の質の高さっていうのは非常に感じました。やはりねこの70年代後半80年代前半のジャパンヴィンテージっていうのはですね、まあ、個体差はあるにせよ結構ねやっぱ当たりは多いんじゃないかなというふうに思います。ネックもですね非常に持ちやすいです。細いわけじゃないんですけれども、昔のレスポールタイプのように太すぎず、ほんの少しだけ薄くなってるんですけれども、そのフィット感が非常に素晴らしい。日本人に合わせて作ったんじゃないかなっていうのが伺えますね。それではスペックを見ていきましょう。ボディのトップはメイプルです。結構ねシンプルな感じのメイプルですね。ピックアップはディマジオのパフが乗っているというですね、結構豪華仕様になっております。でこちらは70年代のものとは思えないくらいピッカピカのブリッジ、そしてノブもですねきっとこれはオリジナルでしょうね。いい感じで年季が入っております。そして指板です。ローズウッド、非常に綺麗なローズウッドですね。続いてボディのバックです。ちょっと見づらいかもしれませんが、非常に綺麗な木目のマホガニーになっております。そしてセットネックで、ネックもマホガニーと。でペグはですねノーネームですね。シリアルが入っておりますというふうな感じのスペックになっております。ディマジオのパフが2機搭載されているという、まあ当時としてはかなり本気で春日楽器が取り組んだレスポールなんだなっていうのを感じますね。それでは音鳴らしていきたいと思います。